竹広とゲストのラジオルーム通話版ということで、こんにちは、竹広の竹広です。はい、ということでですね、今回ゲストの方を見てもらってください。まあ、どうぞ、おしゃべりください。はい、どうも。いきなり始まったから俺はびっくりしたよ。最弱っていう名前なんです、の人なんですけど、彼自身が、あれ、最弱って名前にしてくれって言ったんで書いてるんですけど、まあな、はい、今回ね、カッコである通り電話で参戦って書いてるんですよ。これからね、まあ離れている友達とかと、まあ一緒にあれゲストたちと一緒にあれ通話でもできるようにっていう、まあその第一弾がその最弱さんです。はい、あ、そうなんだ。うん、言ったじゃん言ったじゃん信じられない。まあ、しょうがないね。記憶力もね、ないんでね。知ってたろ？これ記憶力ないの。知ってる。知ってんだろ？あなた一応知ってんだから。だから最弱って名前だ。すべてが最弱だから最弱って名前だ。ちょ待って、あのさ。はい。今さ、最弱って名前なんて聞いたんやけど。うん。あなたに。で、そしたらなんか女性の声で、低い声で、うんっていう声が聞こえてる。気のせいか。それね。じゃ、マジで俺。あなたのね、緊張ですね。ここ、あれ、俺ってもしかして、あれちゃうやな。もう事故物件ちゃうやな、もしかして。多分事故物件だね。引っ越しましょう。まあ、ということで、今回のトークテーマ。基本的に今回はいろんな意味での夢を語る。あとは思い出話とか、てんてんてん。全くないけど、俺しか思ってねえだろ、喋んなよ。あー、すいません。あーっとね、まずはね、寝るときに見る夢っていうのを語ろうか。寝るときに見る夢、うん、結構あるよな。うん、ある、ある。俺、ちょいちょいしか見えへんけどな。人間そういうもんやろ。あのね、今日ね、うん、昼寝してね、見てた夢っていうのがあったよね。昼寝会、昼寝してたんだね。何だったっけな、学校の、小学校の、あんねんけど、そこでおって、そこに高校の先生とか生徒とかおって、うんうん、細けえな。そこでなんか、小学生みたいな見た目してる中学1年生がなんかドッジボール大会してて、そこでなんか乱入するみたいな夢見てた。どんな夢やろ？わからん。謎よ。夢はそういうもんじゃない。現実ですんなよ。せえへんせえへん。もう小学校行かれへん。最弱様は何か。あ、俺？うん。そうだな。ないじゃダメ。もう次行っていいかトークテーマ。ああ、次行っていいかトークテーマ。記憶力ねえんだって最弱様なんだ。マジでなかったらマジで次俺がまたこのまま語るか、もう次トークテーマ行く。よくたまってしまい、どうしようかな。何でですか。予選考えるぞ。なんだろうな、俺夢見たっけな。それ一回見たことあるんじゃない、覚えてなかったとしても。ちょっと思い出すわ。今日見た気がするんだよ。どんな夢？あなた、あなたやったら人殺す夢ならありそうやけどな、普通に。あ、それは何回もあるよ。何回もある。それ何回もあるけど言う。俺が見る夢って大抵はさ、人をちょっと殺める夢かさ、お、だいたいトイレいんだよね。トイレ？そう、謎ですよ。なんでトイレ？あ、でも最近見た夢でさ、うん、誰か分からんやつに追いかけられた夢見たよ。マジで怖かった。そういう夢多いよな。多いな。やめてほしいですね。それ誰だったんだろうな。おめえだったのかな。し、俺。おめえだったら俺はもう思いっきりドロップキックしてるんだけど。プロレスラー。そうです。俺言っていい次の夢。最近見た夢なんやけど。朝起きた時になんかすごいなんか気持ち悪い感じになって、
その内容っていうのがドラッグマンっていうゲームの意味。ドラッグ？ドラッグマン、薬を英語にしてドラッグって書いて男のマン、ドラッグマン、薬男。なんかいそうやな、そんなだからそのドラッグマンの見た目っていうのが、うん、カプセルの薬ってあるやん。あるね。そんな顔してて、なんかアンパンマンが、ワンパンマンみたいな。ワンパンマン、あれ、アンパンちゃうよ。ワンパンやん。ワンパンマンか。ワンパンマンみたいな、なんか体してる赤い。何でくそ。ワンパンマンね。うん。なんだろう。で、その夢ね、ゲームの内容なんやけど、犬と猫をどちらか選んで、それ戦うやつなんやけど、レベルアップしていくんやけど、それをもっと強くするためには、犬用の餌と猫用の餌があんねん。あるね。それを、犬には犬の餌、猫には猫の餌を与えていって、レベルアップするってやつなんやけど、その餌を犬と猫逆にしたら、なんか急になんか、犬と猫のなんか、顔が四角くなるっていうなんか気持ち悪い。謎や。多分、ね、普通にあげてたらなんかマッチョマンみたいな犬とか猫なってたやんね。やだわ。それもやだろ。で、レベル、なんか強化したらなんかすごい、そこに3人のキャラが選べるようになって、それがドラッグマンともう一人なんか、隠しキャラみたいなやつなんやけど。あ、そいつが隠しキャラなんだね。で、それ起きたら、その夢から目覚めたんよ。選ぶ画面から。あら、目覚めちゃったのね。すごいなんか腹痛に襲われたりしてて、なんかすごい、それずっと朝、もうご飯とか食べてたら、すごい気持ち悪くなったりっていうのがあったよ、一回。うまいね。呪われてるかもしんないね。その可能性あるぞ。マジで。マジであれ、見てる人多いかもしれんっていう夢かもしれん。本当に見てる？わからん。一ミリも見たことないよ、俺。多分。ドラッグマンって初めて知ったわ。誰なんだ、それはって。確かに、誰やねん。そういう。子孫かな。あ、そうそう。小学校の夢も、小学校の時に見た夢を未だに覚えてんの、俺。いや、マジで、超能力とかじゃなくて。え、ちょっと怖いんですけど。ちょっとほんまにな、まず小学3年生の頃のさ、俺言わせてもらうと、すごいなんか、頭がおかしいっていうかもう、その頃からさ、前の動画でも言ったとは思うんですけど、障害があって、知的障害っていう、発達障害っていう、まあそういう、気まずいと思うけど、ここで話したら。大丈夫。その頃、判明した頃の俺やったから、すごいなんか、気性が荒いっていうか。気づいた時だったね。うん。で、その時に見た夢が、うんうん、2時間目か1時間目の授業の時なんやけど、小学3年生の。はいはいはい。そこでなんか知らんけど、一輪車に乗るっていう授業なんよ。みんなはできてたのに、その時の先生も A 先生って言うんやけど、当時の。で、その人もできたんやけど、俺だけすごくできんくて。え、一輪車？お前なんかすごいできんやんけってみたいって言って、ここは時空やからやってなんか、ここは時空やからやっていう変な発言して、それでみんなに笑われて、それであの、ほんま俺の学校、小学校にはなかったんやけど、あの、公衆電話っていうのがなんか知らんけどあって、そこで電話して、おかんに、ちょっと迎えに来てもらって、なんか嫌な思いしたからって言って、そんなしょうもない理由で、もう、早退したって変なやいや、理由、えなるほどね。そういうこと。ちょっと俺の脳みそやったら理解が、ちょっと追いつかんけど、なんかなんで時空やって言ってるか、まあ分からんと思うからさ。まあ多分、うん、もう俺昔のことは過去って呼んで、まあこれは普通やと思うねんけど、現在のことを未来って言って、なんか未来のことを時空っていうなんか変な解釈してたから、そこでなんか、
うん、俺も何にそういう反応、俺もわからん、俺もわからん。わかんねえのかよ。だってわからんもん、意味わからんもん、その時。俺もわからん。不思議ちゃんの域を超えてるアホくん。そうだね。アホ超えてるやってたもんね。うん。お前俺みたいな、俺みたいにランクチよかったな。本出せんじゃねえ。可能性は。多分ね、なんての？知的論外？じゃ障害？知的論外って何？何を知的論外？うん。辞書にありそう。知的なんてのがさ、うん、あるわけやんか。おう。じゃあ分からんわ、調べてみよう。もうその間にもう次のあれトークテーマ行くぞ。うん、この話終わったら調べるわ。はい。で、次は将来の夢とかどう生きたいなみたいな。まずあなたから言ってもらって、俺すごい長くなりそう。マジ ?2 時間ぐらい ?2 時間来へんよ、もう。1時間しか設定してない。おい。それで寝るで。1時間にはならんて。1時間にはならんて。1時間は長いね。ならんて、ならん、ならん。1時間じゃない、もう30分に設定してるから、ちゃんとこれ。じゃあ30分で終わらんかったら俺も切るからな。もういいよ別に。そうだな。うん。将来のなんて？夢。夢？うん。何もあるわけないんだけどな。なんだろう。将来とか考えないからさ、俺。うん。その時は生きろ的な人間だからと。なるほど。人何言ってるか分かんないけど、自分的にも。そうだな、将来の夢でしょ？ないけどさ。ない。ないよ。そんなもんちっちゃい子に消え去ったよ。消え去った。そう。仮面ライダーとか。いや、俺ちっちゃい子の夢、大根になりたかった。大根はやばい。何やそれ、大根。大根を食ってることに気づいて、あ、慣れねえなって思ってね。その日やめましたね。そっから俺は夢がないんですけど。うん。そうだな。何、なんか将来、あれになれなさいみたいなことは言われてるけどな。あれか。わからんな。わからんやろ。あれがわからんな。うん、俺もわからんわ。父親に言われたんやろ、それ。うわ、ちょっと待って、やばい。もう、ちょっと待って、手塗ろうとしたらもう、最悪。落ち着け。もう、ほんとに嫌だわ。なんやねん。ちょ、なんか、ハトムギ塗ろうとしたら、なんか、すごい、なんか、細いところじゃなくて、もう、わからん。言葉じゃわからん。言葉じゃわからん。もう、最悪。もう、最悪。なんか、これ、なんかやったかと思って。やったんだよ。いいよ、もうそのまま話して、いいよいいよ、もう。はいはいはい。まあ、なんか刺されたみたいな反応してますけども。まあね、なんだろうな。一応ね、家族全員に言われたんですよ。うん。なんていうの、お前の性格的に合ってると。うん。なんて言われたっけな、俺。なんて言われた？え、知らん。ああ。俺に聞くな。あ、聞いてる意味だよ。俺に行くなよ、そんなこと。あかんな。なんて言うんだろう、あれ、あれよ。うん。福祉系。福祉系か。そう。福祉系になるって言ってさ、え、なんでなんて聞いたらさ、うん。お前優しいから合ってると思って言われたわけですよ。優しいから。俺は一つ疑問に思った。うん。俺優しくないよね。俺優しくないよ、ね、結構最高的な発想があるから。そうなん俺。え、最高的な発想。いや、そうじゃないの。そうなん、自分では分からないけどな。あ、俺の夢そろそろ語ってよろしい。ちょっと寝てくるわ。おい。ああ、はい、ゲストとラジオルーム。許してください。俺の夢ね、前も言ったと思うけど、声優になりたいっていうか。ああ、言ってた言ってた。むしろ、20年前ぐらい。20年、生きてへん。え、嘘。生きてないよ、20年。もう、俺何歳。俺46歳だからさ。
嘘をつけよ、お前。いや、見た目完全46歳でしょ。はい、続けてください。声優事務所響きっていう場所があんねんけど、そこに入り、そこの男性声優目指したいな。ブシロードと共同してる、連携してるって聞いて。ブシロードの作品も結構というか、今のところはもう2つしかやってないけど、ゲーム。D4DJ と、バンドリしかやってないけど、今のところ。すごいけどな、バンドリも。そこに出身したいな。もうとりあえずさ、有名になれなくてもいいから仕事したい。って思って。とりあえず仕事がしたいと。うん。なるほどね。そういうこと。いや、いい夢だな。けど有名とかそういうのはええから、とりあえず仕事したいみたいな感じやな。そう。なるほどね。まっとうに生きるタイプの人間だ。うん。うんって。ちょっと待って、寒い。え？ちょっと待って、鼻噛んでんの。いいよ。鼻噛んか聞かないぞ。ええよ、噛んでも。20年ぐらい噛んでもええで。20年、死ぬって。あ、死ぬか。全部の水分出るな。ラジオでさ、鼻噛んだのってあれ、第2回のロータスリーキさんと一緒に出演した時と、以来や。もうほんま、ラジオ収録しながらも鼻噛むって。マジ？うん。これニュースです。ニュースになりますね。なるほどな。ならんと思うけどな。誰も見てやろな。うん、なあなあ。なあ、寒いじゃん。思い出話、語る。思い出話？もう、主に小学校時代、もう俺言って。小学生多いわ、お前。小学校多いね。しょうがないじゃん。しょうがないな。これ、大丈夫かな？何が？画面はさ、ずっと固定やから、今は大丈夫かな？ビデオ通話しても大丈夫かな？大丈夫やろ、泥棒に襲われへんかけ、大丈夫やろ。泥棒見えてるこれ、今。何が？画面見てみ。ちょっと待って。あっ、待って、ごめん。ごめん。え、何があった？落とした。何してた？あ、本当だ。これがね、見えてる？これ。見えてるね。あ、見えてる、よかった。これが小学校時代ね、これ。まあ、皆さんには見えないで、ご想像で見てください。ご想像にお任せください。いや、もう、俺がイメージ言ってくから。なるほどね。これが、こういう感じなんだよ。ピンボケしてるな、すごい。大丈夫。なんか、こういう写真撮るんだ。これが私でございます。一番、1、2、3、4段目、一番上の、左から3番目。みんなは普通に真顔でさ、真面目な感じしてるのに、一人だけ、なんか、髪型もおかしいな、すごい。ほら、見てみ、みんな普通堂々としてんのにさ、一人だけ。なんか、ライオンがドラ顔してるみたい。何これ。確かに、ライオンやな、これ。ライオンや。ライオンみたいな髪型してる私が。あ、どういう状況？ちょっと待って。何これ？ちょっと見せる方法ないんかな、これ。いや、見えてるで。ただ、俺からしたらしっくり言ってへんのよね。これが小学校の運動会の映像でございます。あー、懐かしいわ。一回も見たことない、これ。俺ね、ピラミッドしてるんだけど、あ、組み体操じゃん。懐かしいな、これ。下から2番目で、右から2番目にいます。で、私は支えております。下にいるね。うん、っていうイメージを皆さんに言ってるから。で、もう一番上に人がいるじゃん。いるね。こっちにもいるじゃない。なんか知らんけどさ、一番上にいる人って目立ってるよね。なんでか知らんけどさ、俺一番めちゃくちゃ重いのに一番上立ちたいなと思ってて、なんでやろ。それは目立ちたがり。うん、もう昔から俺目立ちたがりやろ。昔は。
あ、なんつって、なんつって、みんな聞こえてるかな、聞こえてるでしょ、聞こえてなかったら、BGM めちゃくちゃ下げてると思う。せっかく寝起きできたんだからさ。寝起き？トイレ行ってるって言ってんかった。あ、トイレ行ってたよ。嘘やん、じゃあ。寝起きだったのよ、7時半ぐらいに来たからさ。いやいや、一回さ、大阪のどっかでさ、ピラミッドしてて、小学校の、俺がちょうど5年、中1やった頃、か若く忘れたけど、ピラミッドしてる時にさ、なんか上からめちゃくちゃ下から崩れていって、なんか大怪我したみたいな時期あって。危な。そんな時期あるよな、白くないなんでこういう危ないことしようって思うやろなって、今でもこのニュース聞いたと。自己満足二つの意味かけとんのか、そういうことね。これが修学旅行、広島に行った時だね。広島に行ったんですね、うん、どこが広島って。広島や、聞いたことある。ここに私がいるんですけど、新幹線に乗って左で一番左にいる緑の服を着たのが私っていう。みんなね、カードゲームや、カードゲームやってんのに、うのとか。何してんの、ゲーム。あ、俺ね、なんか、次の予定とか見てますね、私は。ああ、真面目くんですね。卒業式。卒業式のイメージを言うとね、一番上の、右から二番目にいるの、緑色の服を着てるのが私です。おかしく。みんなはさ、こういうさ、着物とか、女子の着物着たりとかさ、蝶ネクタイとか、もうこういう服見てみ、めちゃくちゃやばい。しましまの服着て赤いネクタイ。俺だけなんかすごい一般人みたいな。今でもこの文句をオカンに言ったらマジギレするから、オカン。いやもうほんまにごめんって、もうイライラしてるからね。ありがとう。ね、俺、委員会、ああ、そうそう。給食委員。ロータスリースさんにも言ったんだけど、給食委員って何って言われて、その時の説明したんや。なんかあれ、給食調理場に行って、牛乳をなんか整理するみたいな。ロータスリーさんにも多分放送委員っていうのあったよ。放送？うん。放送委員。なんか昼、なんかお昼の放送とか掃除の時流したり、そういうの聞けたよ。で、これみんなで集合写真。みんな笑顔やな。みんな絶対ポーズしてる。皆さんこんにちは。ああ、そういうことね。どのことや。俺もわからん。私は2組ですね。6年2組ですね。なるほどね。その時の思い出。ああ、どっかな、ここで。もう、再放送なの。これ何してんの？ドクターマリオのボーツのつもりだったんだけど、ね。連想せえへんぞ、これ見ても。だろうね。連想されへんぞ。だって分かりづらいんだもん。分かりづらいな。スマブラ4の時代の時に、ちょうど。12秒間がすごい。なんか照れてるかなって思われるよね。うん。ねえ、ここの、しましまだからめちゃめちゃ目立つな。小学校で新喜劇をやるっていうのがあって、漫才っていうかね、吉本新喜劇みたいなことをしようとして、6年の土曜授業の時にもう一回3時間目の時やろうと思って練習したらしいよ。はいはいはい。で、学校の文化祭的なものがあって、一回、その時もやったんやけど、
音響やってて、また目立ちたいなと思って役者の方行ったんやけど、うん、この人おるやん、うん、みんなが N さんって言わせてもらうけど、うん、N さん、それ練習してる時に、なんかその人のこと、なんか練習の時に触ったよって言われて、触って、俺は触った記憶もないのに、だ急にマジでなかった、触ったっていう記憶がマジでほんまになかった。なのにそれみんなが言うから仕方なくやってもないのに認めたっていうのが覚えてる。いやーマジで、うん、マジで俺もわからん、やばいな、うん、俺もなんで認めたんかわからん、わからん、私もわからんよ、嫌い分かったやな、うん、一回ね、5年生と6年生の時に好きな人がおった、まだこれも再放送なるけど、そういうことなんだ、で、この人、ってね、Y さん1、Y さん2って言った、で、これね、音楽の先生と同じ名前してるよ、名前は隠すけど、H さんって言わせてもらうけど、ここで言ったらもう先生に言われるからね、私ら言うな、こら俺はここでは言うなって、動画外である P めんどくさいねんて、もう P すんのめんどいって、マジで、じゃ配信ちゃうちゃうって動画や、普通のこれ、マジでマジで P は、マジで P は誰に、ほんまにやめてる、それは言うの、マジでほん、え？もう言うよ。で、まず1回目告白して H さんに断られる。2回目 Y さん1に告白しました、断られる。で、告白する前にこの Y さん1、2のことをジロジロ見てたから、で、先生に呼ばれて、みんな言われて、その Y さん1と2が言われて、に先生に言って、なんかそのことが先生に言われたの、この先生ね、で、ジロジロ見てたんかって言って、俺はもう正直やったから、はいって認めちゃった。で、その時に先生に、もうこれからすんなよって言われて、はいって俺が言いました。で、行こうとした、もう帰ろうとした時に先生の叶った一言がさ、何でしょう、え、いきなり問題、うん、ごめん、なんで、え、ごめん、叶った、叶った言葉とは何でしょう、叶った言葉、うん、諦めろ的なこと言われた、いやーね、なんかね、違うね、違うんかい、答え言ってよろしい、その二人のどこが好きな？いや、その先生も興味あったんかい。それをさ、第1回の時ヒトロっていう後輩がおって、それにも言ってんけど、めっちゃ爆笑してたよ。もうなんだろうな、1組の中級に変わると話変わるけどさ、1組のこの人を M さん、ちょっと待って、一回送るの写真、いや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 、ちょっと待って、送るから、待って、ちょっと待ってや、ちょっと待ってや、待ってるわ、待ってるわ、ねえ、開国しようや、あ、もう知ってる、寝たらお前ほんまに竹広とのラジオルームやる、ほんまに、ま、開くからな、ただの寝残るやん、ほんまに寝残るやん、今写真送ったよ、うん、M さん、この M さんさ、うん、この 大橋彩香さんに似てないって、この人、似てない、バンドリの山吹さあやを演じてる、じゃ送るね、
送るで。多分バンドリやってるけど、あれ多分あんたこの前聞いたけど、ノーマルも、え、ノーマルって何だっけ、イージーもクリアできへんって聞いたけど、うん、これ全てのことをイージーでやるんですね。俺ワースト2になっちゃうから、それしたらあ、でも知ってるのかな、これは。一回さ、 KBS で放送されてたバンステっていうなんか再放送、ちょっとしゃっくり、ああ、これ、ちょっとしゃっくり、ああ、しゃっくりで、バンステっていうのがやってて、再放送がやってるのになっちゃった。この話になったら、この話終わったらもう今回の一曲いくから。毎回やってるけど、バンステっていう KBS の再放送のあの、そのバンドリのライブがあって、はい、ポッピンパーティーの流れてたわけ。そのドラム担当してる大橋彩香さんが出てて、あの人 M さんに似てないって妹が言ったとこで、あ、確かに似てるなって。あー、でも、あ、似てるな。うん、似てるやろ。似てる。うん。どうした方がわかるんだよ。ほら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 。え、ちょ、似てんな。スクショしよう。なよし、OK。あ、似てるな。これは後でオカンとかに見せるわ。はい、ということで、お時間が来てまいりました。おめでとう。おめでとう、最弱さん。もうこれで、もう少しで寝れるよ。え、マジで？はい、今週の一曲はね、ロゼリアのブラックシャウトです。はい。っていうか、これ新年一発目やん。ラジオルーム言い忘れてたけど。いいね。それではお聞きください。はい。どうぞ。これは第5回、タケヒロとゲストのラジオルームの修正版です。今回の一曲はありません。第6回以降のゲスラジ、およびソロラジには、今回の一曲は著作権侵害になってしまうため、一切行いません。ご理解の方、どうぞよろしくお願いいたします。繰り返しお伝えします。これは第5回、タケヒロとゲストのラジオルームの修正版です。今回の一曲はありません。第6回以降のゲスラジ、およびソロラジには、今回の一曲は著作権侵害になってしまうため、一切行いません。ご理解の方、どうぞよろしくお願いいたします。ということで、今回の動画は以上です。また次の動画でお会いしましょう。